はい、皆さん、こんばんは、おはようございます、おやすみなさい、いろいろいると思いますけども、始まりますか、ワンピースクイズ王決定戦でございますけど、今宵は、ワンピースメンバーを集めてですね、誰が一番ワンピースの知識があるかというね、クイズ王を決めていきたいと思っております。それではメンバーを紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。光の速さで蹴られたことはあるかい？正解も不正解も天任せよ。間違えたやつが負けなのさ。次の問題にかけようじゃねえか。俺はモンキー D ルフィ、クイズ王になれる気しねえな。よろしくな。エースに代わって俺たちが必ず守り抜く。もし死なせたら白ひげ海賊団の恥と思え。俺が世界一の大剣豪になる男だ。だからその決定戦があると聞いて。どちらさんも押し切りなすって。手前小国と発しますわ。海底の国竜宮王国魚人がワンピースクイズ王にわしがあります。いいわね、この船はいつもこんなにぎやか。教えてハルダスさん、今回の問題のこと分かるだけ全部。さて9時41分に鐘が鳴った。私たちも本気で行くぞ。ほらほらほら、準備はいいな、ゾンビたち。ワンピースクイズ王に俺はなる。モンキーディリア、いや、噛んだ。そう、ごめん。あれじゃない、波役のサンジって今日言わなかったから噛んだんじゃない。じゃあ言っていい。ダメです。サマリモには負けねえからよ。クソコックに俺も負けるつもりはねえよ。じゃあ王道だ、今日で決着つけてやろうじゃねえか。ああ、やってやろうじゃねえか。はいはい、もうやめなさいって。いつものことね。そんなステップ…ごめん、噛んだ。もちろん。なんで。では第1問、こちら。あー、なるほど。おー、うん、すごい有名なシーンだと思います、こちら。そうだね、はい、これ外したらもう動画参加できないよ。当たり前だよ、そんなの。皆さんの回答です。予作にやられた。はいはいはい、背中の傷は予作にやられた。やられました、見事。あ、とりあえず見事にはならんだ。ならないね。ちょっとゾロ言ってみてぞ。背中の傷は予作にやられた。見事。次の問題、こちらです。おー、うんうんうん、じゃあ皆さんの回答。なんだ、準備が長い間ツイートをサボってすいませんでした。ちょっとちょっと、真面目に書いてないの。キザルクソお世辞になりましたよ。本当だ。続きましての問題、こちらです。はい、こちら、サンジがカリファー戦で、カリファーに負けたサンジが、言った一言ですね、こちら。うん、そうですね。じゃあ皆さんの、回答を見ていきましょうか。これ俺間違ったら違うサンジに変わる？変わる。うん、OK。 誰にしようかな。真面目に、答えない。どういうことですか、ジンベイ。ジンベイ、中旬の気持ちを代弁したのにがっかりじゃ、わしは。木澤さん、これ答えてください。配信はやめねえ、カソだけどって書こうと思ったんだよね。書けてないわね。あれがカソじゃん。引退です。中旬さん、引退ですね。はい、はい、ありがとうございました。生でありがとうございました。はい、趣味書いて間違え。中旬嫌いになってもスパルタ嫌いにならないでね。真面目に書いて間違え。すごいな。続きましての問題、こちらです。ナミス、ロビンの、エニエスロビー編で、ロビンが今まで言えなかった一言をね、言ったシーンでございます。はい、我慢してたやつね。そうです。福田さん、こちらお答えください。鼻水出た。これはノービンちゃんに言ってもらいたいよね。こう画像出しながらね。鼻水出たとはならない。ない。私も一緒に海に連れてってじゃないのよ。
こちら早押しにしたいと思います。よし、来た、はい、早押しにしたいと思います。いいぞ、はい、いいね、やってやるよ。練習金、麦わら海賊団の上位3人はルフィ、ジンベエ、サンジと続きますが、4位、5位、6位を答えなさいという、うん、ジンベエさん、どうぞ。ゾロ、フランキー、ロビンで。マルコ、答えどうぞ。ウソップ、ゾロ、ロビン。あ、違うのか。ロビンどうぞ。ゾロ、ロビン、フランキー。ジンベエ答えどうぞ。ゾロ、ウソップ、フランキー。キザルさん、答えをどうぞ。ゾロ、ロビン、ウソップ。ルビー、答えをどうぞ。ウソップ、ロビン、ゾロ。みんな適当になり始めて大丈夫。これな、お前ら何回でも答えていいのは確かだけど適当になるな。あ、消去法でいくなよ。で、あと連打はあまりしすぎるな。あのブブーが聞こえないからあまり。ああそこが面白いんだからな。ああ、じゃあゾロ答えをどうぞ。ゾロ、ウソップ、ロビン。あ、ちょっと待って、だから押すなって。ちょ、一呼吸、オッケー。ピンポンつながれた。一呼吸、オッケー。ということで正解ですね。ゾロが正解です。いや、ゾロだぜ。ゾロ、俺も聞いてくんないか。サンジ、答えどうぞ。します。白く書かれている部分の人物を答えてください。ジンベ、どうぞ。ロブルッチ。正解です。答えれたんだけどね。めっちゃいいもん早押しです。どうぞ。はい。まつげ。眉毛。カメ。クンフージュゴン。動物じゃないのよ、ナミ。え、違う。よし、来た。あの、なんかあのフードかぶったおじさん。いやね、それな、それ分かったとしても、その名前をじゃあ言ってくれ。それちなみに、黒ひげモブ。フォトおじさん。一人じゃないからな。ああ。まつげとナミ。正解です。あ、そういうことか。いやでもこれすごいな。どっちかっていうと波を覚えてる印象が強いんだけど、一番最初のジンベエもね、待てって言ったからね。空島の住人は大地を消そ。バースよー。そうだよな。阪神の4番じゃないのね。いや、スバースは確かにな、阪神の4番だけど。白ひげ海賊団の本戦といえばモビーディック号。さすがだな、サンジ。お前船の名前強かったのか、もしかして。もしかしてブラックパール号の船長になったのかな。俺の船で一緒に旅しないか。わかり、はい、ロビンさん答えをどうぞ。ジャックスパロー。いやウソップの夢はサンジ。ピノキオ。ジンベ、ピノキオ。ちぎえっつってるよ。ロビン、ピノキオ。ちぎえって、うん、な、まあナミならね、あのちゃんと答えてくれるはずだ。ナミ、ピノキオ。みんなちぎえっつってる。ルフィ海賊団、お前ら嫌いなのか、実は年賀のこと。あ、まあまあここね、間違ってる、言い間違えてる、言い間違えてるんだな。言い間違えてる。あ、じゃあ、まあ、じゃあキザルに答えてもらおう。キザル、キノピオ。だからちぎえっつってる。キノピオとピノキオの違いじゃねえんだよ。あ、じゃあ船長にな、答えてもらうか。違うぞ。そうだな、ルビー違うな。ピノキオだ。だからちぎえっつってんじゃん、お前も。あ、じゃあベローナに答えてもらうか。ベローナ、セルジオ。ジオ、ジオじゃねえ。セルジオ、ジオじゃねえ。ずるいな。そこでサッカーに来る選手出す。じゃあサンジ、勇敢なる海の戦士になる。はい、ありがとう。長かったな。やっぱりいいよ、サージ。そこでボケるなんてのは正解。正解だな。なんだベローナ。クモカペサです。お、タシギじゃん。タシギ。ウソップの夢はセルジオです。サッカー界選手になりたかった。